やばいです、ここ。おっかないよ。紅葉が始まってる。綺麗だな。綺麗。行きますか。前はドラスタで来たんですけど、久しぶりで楽しいです。もうだいぶ紅葉してる。
きますもん。いや、寿司だけめっちゃ綺麗。寿司だけがちょっと完結してます。もう山が冬っすね。もうここもむっちゃ寒いんですけど、ここもガードレールがない落ちたら死ぬところです。ここからまた離れられない。綺麗。やばいです。ここおっかないよ。おっかないけど綺麗。めっちゃおっかないんですけど、おっかない。今日の絶景です。トイレだ。怖っ。すごいとこにあるからね。怖くて行けない。ちなみにそこに立ってるのはトイレです。怖いんですけど、とても。もう、怖い。怖いことに、すごいんですね。
前来た時は本当走っただけで全然なんかあんまり景色を楽しむことをしてなかったので、いやまさかここがそんなに綺麗なところだったとは。おー、綺麗だね。なんか鳴き声が聞こえるけど、なんだろう、いるけど怖いな。ちょっとこんなんだろうね。ここここから歩きますよ。実は来るの2回目なんですが、あんまり記憶にないんで、きついきついよ。駐車場からここまで15分。ボルコさんからここまで15分。見えてきた。あ、でも風吹いてきたからもうすぐか。もうすぐかも。切った。まだか。あ、風がいい風が。あ、水しぶきがちょっとかかるようになってきた。水がある。もうすぐだ。きつい。暑い。水が気持ちいい。
ってきた。ここまでできつい。きついよ。来た。島の滝。すごい、すごい、滝だけじゃなくて、この周りの景観がすごすぎる。バイクについて観光はきつい、きついよ。ドローン、お、ほぼ1時間、ちょうど1時間。